ネガティブな話はお肌に良くないよ。ニキビができちゃうよ。ニキビか。普通の若者なら心配するだろうが、贅沢な悩みだ。私は父から顔に傷をつけられた。永久に消えない。ごめんズーコ、私父上に受け入れてもらうことをずっと願ってきた。今父上は話しかけてくれる。私を英雄だと思ってる。完璧じゃないか。私は幸せなはず。だが違う。なぜだか今まで以上に腹が立ってる。それじゃあ単純な質問をするわ。誰に腹を立ててる？誰でもない。とにかく腹が立つ。だからそれは誰に対してなの？みんなだ。いや、わからない。父上。違う違う。おじさま。私。いや違う、これも違う。じゃあ誰に怒ってるの？答えてよ兄上。正直に。そうよ、ちゃんと答えて。ねえ誰なの？自分に腹が立ってる。なんで戸惑ってるんだ。もはや善悪の区別が何かもわからなくなっている。情けない。私一つだけ関心がある。あなたのことよ。まあ、なんて感動的なパフォーマンスなのかしら。お前には理解できないだろうな。アズーラは完璧すぎるから。ええ、確かにそうね。みんなみたいに涙を誘う話はない。母上が私より兄上を好きだったことなら愚痴れるけど、大して気にしてないし。母上は私を怪物だと思ってた。当たってるけどね、ちょっと辛い。ローとリーが言ってた通りだね。このビーチにいると自分をさらけ出せる。すっかり角が取れた気分。このことは忘れない。今回の旅行をもっと思い出深くしたい？